はい、こんにちは、スタロンです。昔作った懐かしい焚き火台持ってきました。これオイルの4リッター缶を使って作っています。捨てるところがゼロなんです。詳しくはね、こちらの動画をご覧いただければと思うんですけれども、この焚き火台、オイルの4リッター缶を使って作った焚き火台の中では一番のお気に入りなんですね。当初の予定ではここから薪を入れて、そして薪がねボーっと燃えます。でその煙がここから排出される、そういうのを想定して作りました。ところがですね、実際には開口部が結構広くて大きいじゃないですか。なのでこういう風に薪を入れるよりは、上からね直接薪を入れてあげた方がうまく燃えたんですね。こんな感じになります。実際にはこんなに太い薪入れませんけどね、実際にはこの薪を4等分してね、細く割ってから燃やしてあげます。するととてもよく燃えるんですね。おそらく空気の取り入れ口が大きいこと、空気の取り入れ口と排気口のバランス、ここはとても良かったんだと思います。同様にですね、このような空き缶を使って簡単な焚き火台を作ってらっしゃる方大勢いらっしゃると思います。よくねこんな組み合わせで、ここから薪を入れて燃えた排気を上方にね排気するような、そういったねロケットストーブを作ってらっしゃる方も大勢いらっしゃるんですけれども、あれ結構ね難しいです。こういうふうに薪を入れるじゃないですか。燃えているのはこの先端だけですよね。うまく空気を取り入れてしっかり燃やして上方に排気するようにしてあげないと、このタイプの焚き火台ロケットストーブっていうのはなかなかうまく燃えてくれないです。そこで今回もちょっとした実験をしてみたいと思います。用意するのはこちらの一斗缶です。今ね割と綺麗な面をお見せしてるんですけれども、これねひっくり返すとサビサビなんですよ。でもね一斗缶我が家にはこれ一つしかなかったので、実験ですからね、まあ問題ないかなと思ってこれを使うことにしました。一斗缶を使った焚き火台の多くはここのね底面にパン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 とねたくさん穴を開けて、場合によってはこの側面ね、ここにもパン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 と穴をね適当に開けて、でこの中に薪を放り込んで燃やしてあげるというね、そういった使い方をされることがほとんどじゃないかと思います。その時に困るのは、そこに穴を開けるので地面から必ずね離してあげないといけない、空気の取り入れ口が必要ですからね。そしてここに穴が開いてるもんですから、地面に直接火の粉が落ちちゃう。つまり枯れ草なんかがあるところでこういうね焚き火台使っちゃうと地面にダメージを与えたりね、もしかすると火事になる恐れもあるんですね。なのでね、なるべくそういった心配がないような安全な焚き火台を作る必要があると思うんです。そして焚き火台ですからね、きちんと燃えてしっかり暖を取ったりね、料理に使えるようなそういった焚き火台であるのが望ましいですよね。今回は地面にダメージを与えない、火の粉が地面に落ちない、そしてなるべくよく燃える焚き火台、そういったものを目指してちょっと実験してみたいと思います。まずね蓋の部分取り外しました。これをねロストルにしたいと思います。なのでしっかりねたくさん穴を開けてあげたいと思います。穴開け完了です。これはね蓋ですから、このままだとロストルにならないんですね。つまりこの空き缶の中に、ね、入っていきません。なのでこの空き缶の底に入るようにちょっとね四隅をカットしたいと思います。四隅がなんだか
かっこ悪いことになりましたけどね、実験なので全然気にしません。はい、問題なく入りました。こんな感じでね、四隅に切れ目を入れました。でこれどうするかと言いますと、内側にね折り込みたいんですよね。ただこの角の部分きちんと折り込めるかどうかっていうのをね、まだやったことがないのでよく分かりません。とりあえずね、ハンマーで叩いたりしながら内側に折り込んでみたいと思います。はい、なんとかね完成しました。私が思い描いていた形には程遠いような感じではあるんですけど、それでもね一応形にはなりました。まあこんな感じです。一応ね狙いはあるんですよ。これ本当はねこの四隅ねもっと大きく中にこう入れたかったんです。なるべく中をね細くして、つまり煙突効果が出るようにもっともっと細くしたかった。でしっかりねこの部分から空気を入れてあげたかった。でね、中に入れた薪がゴロゴロ中で転がるのではなくて、なるべく縦にね立った状態で燃えてほしかった。そういう焚き火台を作りたかったんです。なのでね、もっともっとねこう中がね狭くなるようにこの部分の切り欠きをね大きくしたかったんですけど、なかなかねこれ加工が難しいです。ハンマーでねバンバン叩いたんですけれどもね、かなり近所迷惑になってたのでもうやめました。とりあえずねこの状態で実験進めてみたいと思います。今ね火をつけました。中を見るとねこういう感じです。薪が全部立ってるでしょ。これを狙いたかったんですね。我が家の薪はね市販の薪と一緒、ホームセンターなんかで売ってる薪がありますよね。あれとほとんど同じ長さ、だいたい30センチぐらいに切り揃えています。
なのでね、市販の薪を細くね割っていただくとこんな感じでね燃えるんじゃないかと思いますね。ちょっとねカメラがちょっとやばいので遠ざけましょうかね。めちゃくちゃよく燃えますね。予想通り。こうやって適当に放り込んでも薪がね中でこう寝るっていうことがないじゃないですか。そしてね煙突効果、なるべくね細く煙突を作るように設計していますので、より流速が上がるような感じですよね。はい、炎はね全部消えました。結構たくさん薪放り込んだんですけどね、ほとんど灰に変わってますね。はい、結構ね狙い通りによく燃えてくれてよかったです。今回の狙いはね、なるべくね煙突を細くすること、そして地面にダメージを与えないような形でしっかりと吸気すること、しっかり排気できるような設計にすることで、薪をね立てて入れるっていうことは、その薪と薪のね隙間が全部ね煙突になるわけじゃないですか。なのでね余計によく燃えてくれるんですよね。でこの部分の設計なんですけれども、これね本当はもうちょっとねこう切りかけをね大きくしたいって言ってたじゃないですか。そうすることで、炎がね中心に集まりやすくなりますよね。そうするとここに普通にねクッカーとか鍋とかね置いて料理できるんですよね。クッカーでね排気を全部塞いじゃうと火がねすぐに弱まっちゃうんですけれども、そうはならないですよね。なぜならばこのね十字の形に結構ね広がってますから、クッカーでね上を塞いでも横にね全部排気逃げてくれるんですよね。そしてこのね外枠ちゃんと残してますから、クッカーが滑って外に落ちるなんていうこともないんですよね。でもねメリットばかりじゃありません。デメリット、もう唯一と言っていいこの焚き火台のデメリット、工作がとても難しいということですね。苦労しました。この部分のね切りかきの部分、内側にねへこますのにめちゃくちゃ苦労しました。なのでねその部分が解消できれば結構使いやすい焚き火台じゃないかと思います。これを参考にねもうちょっと進化させて、一斗缶ではなくてね別のものを使って作るっていうのも全然ありじゃないかと思います。ということで興味ある方ね是非トライしてみてください。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。